どう君ちょっとすいません、ゲップしちゃいました。どうもこんばんは、みみです今日はこのパナソニック EHCNAQE ピンクを使ってドライヤーを、新しいねドライヤー、こちらのじゃん入手しました。こちら1万8700円ぐらいですかね。でポイントで買ってもらいました。ビッグカメラのこちら、めちゃくちゃいいドライヤーを使って乾かしてみました。本当は乾かす前にやってたんですけど、ちょっと途中で動画を受けてしまったんで、乾かした後になってます。こっち側が今まで使ってたね、このパナソニック EHNE13、これ13年製、これ多分2013年に作ったやつで、こっち右半分はこちらで、左半分はこちらで乾かしてみました。で感想としてはこっちの方がすごいしっとりしてますね。こっちは触るとちょっとあんま動画でやると分かんないですけど、ちょっとピンピン枝毛が目立っちゃう感じなんですけど、こっちのドライヤーでやるとしっとりしてて、すごいこんな違うんだって思ってますね。でもちょっと気になったのは、乾かす時間としてはこっちが足ね、すごい長いんですけど、30センチぐらい首に一周巻きちゃうぐらい長いんですけど、この左半分を乾かすのに10分ぐらい要しました、時間を。でこっちは7分ぐらい、3分ぐらいでもこっち乾かしてからやったんで、ちょっと半分乾いてたんで、実質8分ぐらい、8、9分ぐらいかな、2分ぐらい1、2分ぐらい差があるぐらいなんですけども、でも感想としてはこっちはターボモードでやったんですけど、ターボモードでやると風が熱くて耳が痛いぐらい、耳が痒くなってくるぐらい暑いですね。で対してこっちは心地いい暖かさですね。当ててみて、こちらも同じターボモードでやって、説明書通りにやってったんですけども、こちらの使い方のね、まずターボモードにしました、私は。で紙全体に温風を当てる、根元を当てることで素早く乾かします。で髪が9割乾いた状態で髪を艶やかにまとまりをよく仕上げるために温冷リズムモードを使いました。こちらで見ていただくと、このターボモードにしている状態で、ここにボタンがあるんですけど、これを押してここに光が来るように、この矢印に光が来るように押して、それでここですね、これ交互の矢印ボタンを選んで、髪の内側から手ぐしを通しながら風を当てる。で頭頂部から手先に向けて手ぐしをする、当てる。で4、2、3を反対側も行う。反対側はちょっとこっちで違う方のドライヤーでやったんでこっち側ですけど、でこの状態でやりました。でその結果、こっちは10分でこっちは8分ぐらい、2分ぐらい差があったんですけれども、乾かしてる不快感とかはこっちの方がかなり経験されますね。音もちょっと結構静かな、すごい静かではないですけど、うるさい感じではない静かさで、この乾かした後がですね、触ってみて、こっち柔らかいんですよね。ふわふわしてる。でこっちはカピカピしてる感じですね。やっぱ全然違うんだなって思いました。高いだけありますね。でね、他にも使い方があって、この地肌を優しく乾かすスカルプモードとかあったりね。乾かした状態で地肌に残った水分はビタチクなど不快につながります。60度の温風で地肌に優しく乾かせます。こういうスカルプモードとかあったり、
お肌の潤いをケアするスキンモードね。これ肌にできるらしいんですよ。ドライヤーって肌に使う時代らしいですよ、今。お風呂上がりの乾燥しやすいナノイーとミネラルマイナスイオンを含んだ風で肌の潤いを保ち、しっとり肌へ。で、これやってみたんですけどね。どうですかね。こっち半分が、左半分が、こうやって、このね、こうやってやりながら、左半分でやりましたけど。どうですかね。肌がちょっと動画だし、しかも古い携帯だからなんか、あんまりあれですけど、こっち半分が当てました。こっち半分当ててないです。で、感じとしては、こっちは今ね、なんかちょっと乾燥気味な感じして、こっちは風を当てたのにもかかわらず、なんかしっとりしてる感じがして、いや、本当になんか流されてる感じはありますけど、いや、本当に、ちょっとこっちは、私乾燥肌気味なんで、結構あれ、わかりやすいんですけど、なんかこっちちょっと、なんつうんですかね、針っぽいっていうか、ピリピリしてるんですけど、乾いてくるとそういう感じなんですけど、こっちがなぜかしっとりしてるんですよ。すごくないですか？びっくりしましたね。こんな効果あるんや、みたいな。ちょっともしこれ持ってる人いたらね、これ1個型落ちしたバージョンで、最新のがもう1個上で、それが3万ぐらいかなで出てるんですけれども、これでも十分ね、すごい美容に意識したものになってるんで、すごいいい感じですね。あとはこの温風の熱を減らすインテリジェント温風モードっていうのもある。暑くて温風が不快な時、夏とかね、結構ドライヤー暑いですよね。室温に応じて自動で風温をコントロールし、快適に乾かします。室温が18度以下の高い場合以上の、すいません、漢字が逆、このビデオで見てると文字が逆になっちゃうので、すいません。室温が約18度以下の以上の高い場合に常温の風より温度を下げます。やり方としては、電源スイッチでターボまたはドライを選び、風温切り替えボタンでホットを選ぶ。風温切り替えボタンは1秒以上長押しする。ホットが点滅に切り替えます。紙で見たら乾かす。こうやってなんか、ホットボタンを1秒長押しすることで、室温に応じて自動で風温コントロールし乾かすの。すごくない？これ。室温が約18度以上の高い場合にするね。すごい。なんか、勝手にこの室温に合わせて温度を切り替えてくれるやつらしいです。めちゃめちゃなんか快適というか、なんかハイテクですね。というわけで、結果としてはね、メガネが曇っちゃった。なんかメガネしてる人、ちょっと、突然話変わりますけど、メガネしてる人、外出た時、寒いとすごい曇りませんか？なんか、本当に恥ずかしいんですよね。レジしてる時になんか、この状態でレジしたりして、めっちゃ恥ずかしいみたいになりますけど、はい、ちょっと脱線しましたけど。はい、で、比べてみましたが、こちらの方がね、この手のひらは大きいですけど、こちらの方が乾く速度はちょっと1、2分遅いんですけれども、その代わりすごいしっかりして、なんかコシがあるというか、このぴょんぴょん跳ねるのが、枝毛が出てくるのがね、断然少ないですね、こっちに比べて。これちょっと光が当たると分かりますけど、こっちで乾かしたやつは、この枝毛がポンポン出てたり、で毛先がね、ちょっとまとまりがないんですよね。そっか、毛先見せばいいな。毛先。はい、ドン。あんま変わんないか。あんま見た目、このカメラだとね、結構映りが良くなかったです。こんな感じです。ドン。ほら、なんかまとまってません？こっちなんかパタってなって、こんな違う。違う、結構。ほら。っていう感じでね、こっち、さすがにこっちはいくらかわかんないけど、多分3000円とかぐらいかな。でこっちは1万7000。
1万8700円の最新でも1個落ちてますけど、まあ2011年製なんで、まあ、最新と言ってもいいんだと思いますけど、これ全然違います。おすすめです。めちゃくちゃおすすめ。髪がね、これ結構なんだろう、地肌、この古いやつだと地肌が厚くて髪の毛が抜けやすい人もいるかと思うんですけど、こっちいい感じの風温で髪の毛もいたわり、お年寄りになってきてもいい地肌、髪の毛の毛量が保てるんじゃないかと思います。ではこちらめちゃめちゃおすすめです。パナソニックのこれですね。パナソニック、この型です。めちゃめちゃおすすめです。皆さん買ってください。買ってみてください。余裕がある方は。では今日はこの辺でバイバーイ。